みなさんどうもピーマンです。今回は俺と横浜の143日物語実況18回目になりますぞい。今回からヤクルト3連戦が始まります。今季は1勝2敗という対戦成績ですね。前回戦った時これですね。思えばこのヤクルト戦から長い地獄の6連敗が始まったんだよね。因縁の相手というか、ちょっと今回はね、気合を入れてボコボコにしていかないとダメだね。あの6連敗は本当にね、このペナント実況始めて早くも心を折られましたからね。もういい、勝たなくていい、やめちまえ、横浜なんてクソ球団だとかめっちゃ言いまくってましたからね。だが今回はね、このカードっていうのはもう3立てするつもりで、勝ち越すんじゃない、負けるつもりはない、3立てでいきましょうよ。絶対ね、勝っていきたいと思いますので、まずこの第1戦目、登板が番長三浦VS、小川の投げ合いになるね。ヤクルトのエース小川、うちの番長がどれだけできるか。この番長はね、このそうだよ、7連敗というね、負ければ7連敗というこの中日戦で番長見るのが登板し、最高のピッチングを見せてくれたんだよね。連敗が止まったのは番長のおかげなんですよ。なので今回の実況ではこの番長三浦を使って私ピーマンがね、操作していきたいと思いますので、今日の、ベストオーダー、どうしようかな。今日ね、荒波調子、まあね、これ梶谷リードオフマンで OK かな。荒波調子悪いんでね、荒波調子悪い、まあいいか、スタメンでいいや。峰をちょっと打順上げましょう。めっちゃ打つんでね、いいとこで打ってくれるんで、ちょっと期待なんですよね。ほんでね、今日グリエル2番でギグソー3番、オリジナル外国人ね、新外国人、ここまで打率は2割8分6、まあまだ本塁打と打点はないですが、よく打ってくれてるのでね。しゃ、今日はじゃあこのベストオーダーで戦っていきましょうか。難しい戦いになりますが、この番長三浦ならばヤクルトを抑えられた、キリッてしてイケメンだよ。うわめっちゃ雨降っとるね。なんか最悪の、いや考えるな、雨なんてよく降るもん、ね、雨降らない日本なんてないから、日本って常に雨降ってる国だからね。いやいや大丈夫でしょう、点を取ってくれるんじゃないかな、1回から。ああ、簡単に抑えられたね。さて行こう。難しいよ本当に。でも頑張っていきたいと思う。番長三浦だからね。現在勝利数ランキングでは2位ですから、まあまだシーズン始まったばかですけどね、勝ててますからね。防御率は 3.94、 あれ高くねって思う人もいるかもしれませんが、これね、番長三浦前回までは大炎上してましたからね。前回の連敗を止めた試合が初めていいピッチングを見せてくれたので、まあ、ここからね、防御率はだんだん下がっていくと思うよ、おそらくね、多分ね、間違いないよ。まだ1球もいい球投げれてないけどね、全部球威なしっていう。うわ、ど真ん中、うーそーん、この打球は梶谷アイス、完全に弾き返されたじゃないですか。うわー、3割9分1厘、他を離しての現在首位打者ですね。本塁打はまだ今季ないにしろ、高えな、3割9分1か。もうシーズンね、始まってちょっとしか経ってないけど、ほとんど首位打者が確定してるような気が取りそうな感じだね。うわー、本塁打ランキング4位4本、あ、ただ打率は低い、いやでも打点が、いやいや、もうこの時期の打率なんて正直当てになんないからね。川端レベルならそら当てになるけどさ、山田がこんな低くてもどうせシーズン終了時には3割乗せてるんだろうっていう話だからね。まだね、打席の振り幅っていうのがないですから、1本2本打てばね、簡単にね、上げることができるからね。うわー、ストライク入らねえんだけど、ちょっと待って、マジか、いや、怖いんだよ、だって本塁で4本ですか、打点10打点ですよ。うわー、もうしゃあない、逃げたわけではないが、逃げたわけではないんだが、しゃあない。うわ、次、この畠山も化け物じゃないですか、絶対盗塁来ると思うよ、絶対来るよね。いや、ここはまず峰君、ストレート、ストレート。うわ、ど真ん中、ちょっとあかん。盗塁来た、かも、峰はさせるか、どうだ。うわー、外してもなお成功させられるっていうね、外してるのに入らねえ、嘘だろ。イエス、ナイス、外ものボール、もう一球高速スライダー行く、外スラ、いやでもここはフォークだろう。チェンジャー、チェンジアップに弱いのか畠山、ここはチェンジアップ、マジで外すらどうだ。よし、来た、はい、1回抑えました。
チェンジアップで勝利ありかと、勝負ありかと思ったんですけどね。アルフラネガ、いいかや、まあ、とりあえずゼロですね。被安打ゼロですが、フォアボール一つですか。逃げたわけではないんだけどね。結果的にそうなっただけで。よくある話だよね。うん。みんなもそうじゃん。結果的によくあるじゃん。山田と勝負しようとしてフォアボールになるんで。むしろこっちが勝った気分で今俺いますからね。打たれてねえんだよ。後続も抑えとるか。さーて、化け物はまだまだいるんだよな、バレンティン。3割1分1か打率。ホームラン11本。まあ正直ここはね、ランナーとして出してもいいよ。下手に勝負するよりがね、今日も調子いいしね。ただ簡単にツーストライク追い込めたこと。はい。おー、イエス、ナイス、グリエル、よく取った。ほー、イエス、バレンティンを抑えた。いや、ほんとスーパープレイだよ、まさにね。流してこの打球なのか、やべえな。すげえ打球速いぞ。俺、普通にのセカンドゴロかなと思ったもん、今。打球の速さが半端ないね。さて、雄平だ。今季はまだホームラン1本、打点は2打点。この打順に座ってて打点2打点っていうね、しょぼくね、よくなくね、よくないよね、全然よくない。俺ならブチ切れてるね。6番が2打点って、勝つ気あんのかやる気あんのかっちゅうね。まあでも怖いバッターではあるよ。俺よく打たれてるからね。パープロにしろ、プロスピにしろ。あー、最悪。シュートボール。いや、下手に勝負いったらこのバッターもちょうどあるからな。外。イエス、ナイス。インコースのスローカーブかな。これで決着をつけよう。この打球は、ダメだ。球威がない。ベストピーチじゃないと抑えられない。この試合初安打、雄平に許してしまったね。まあ、あくまでもバッターと集中していく感じで。よし、いいぞ。まあ、ここは盗塁でもいいですよ。うわー、これも甘く入った。梶谷にとってランナー三塁に進塁か。やばい、ワンアウトランナー一塁三塁、ピンチですよ、ピンチ。今のフォーカー投げちゃダメだな。さて、中村、ここは抑えて、次、小川だからね、ここさえ抑えれば簡単だぞ。欲しいのは三振だ。うわ、ど真ん中失った。あかん、あかん、あかん。大丈夫か？ど真ん中失った。絶対投げるな。うわー、よしよし、終わるか。よかった、よかった、よかった。ベストピッチ投げれたんだけどね。フォーク振らねえの。やっぱここがもう一球フォークを続ける感じで流して、とりあえず1点はやりたくないとこ。もう一球フォーク、いや投げすぎか。ストレートどうだ、低め。あー、満塁策。次ピッチャー満塁策っていうのも、あー、ないか。いや、勝負に出ようよ。イエス、イエス、ナイス。これを抑えてもう大丈夫だ。この回は失点なくいけそうだね。ピッチャーになんて打たれないよ、絶対にね。ありえない、ありえない、すごくありえない。よしよしよし、大丈夫だよね。はい、取って。ギグス取って。はい、オッケー。2回にピンチを招いてしまったね。球数もここまで多い。今日は投げれて5回。かな、でも5回。中継ぎは信用できないからね。とりあえず早い段階で先制点を取ってくれることを祈るのみだね。お、バント決めて、梶谷。イエス、ナイス、梶谷。タイムリー。さすが。やっぱもう、1番だな、梶谷は。こう、もうダメだ、梶谷だな。うん、俺やっぱ3番梶谷を求めようと思ったんだけど、まあ、グリエルもいるしね。そして僕が取ったオリジナル外国人ギグスもいるので、正直梶谷3番はいらねえな。リードオフマンがやっぱ必要になるわ。よく塁で盗塁してくれるね。素晴らしい。ここでタイムリー、まず先制点ですよ。番長ミラもね、この活躍ね、応えてやっていかないとダメなのに、ファール。イエス、ありがとう。野球の神様こっちいるね。ふう、こっち微笑んでくれてる。頭を撫でてくれてるよ。あ、撫でてくれなかったね。完全に蹴られてた。蹴なされてたし、いろいろやられてたね。さて、ここでこれはまずいイニングになるぞ。盗塁はどうだろう。まあ盗塁というよりかもっとランナー気にせず山田と戦うしかないよね。うわー、この打球は、あー、取れない。今真正面だったよな。今真正面だったことで、なんで取れてねえの。わっつ、違うのか。まあいいや、山田にも打たれ、川端にも打たれ、でも大丈夫。なるほど、そうですよね。外見せた後にフォーク、イエス、イエス、最高の球。ほう、これは打たれないよ。ただここでバレンティンですからね。
一つ壁を越えたらまた一つ大きな壁が来る。さっきより大きいわ。さっきもねファインプレーでのアウトでしたからね。ただいいとこ投げれてるバレンティンに対してはど真ん中シット危ない。外すら、振らねえか。これは最高のとこに決まったぞ。はい終わった。はいイエス。この3回のピンチも乗り切った。もうねもう大丈夫だ。番長の場合は今日はいけるわ。もうこの2イニングを抑えた番長にも怖いものっていうのはないね。ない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 。最高すぎるね。さてギグス2ベースからのロペス。うわミノさん筒子打て。イエスナイスナイス筒子ナイス。やっぱもう横浜にはいい選手はたくさん揃ってる。もう筒子と梶谷はもう日本の代表する選手になるね。間違いない。最高。いや俺が取った外国人も素晴らしいね。ギグス2点目が入りました。これはだいぶいいよ。やっぱ1点だとねむしろちょっとプレッシャーかかるところが俺には俺の中にはあるのでね。それならゼロの方がいいって思っちゃう自分がいる。あ1点いらねえやっていうね。いっちゃう自分もまたいるからね。ここでの2点目っていうのは本当にだいぶ楽になった。肩の荷物というか出し切れなかったうんこを出した気分ですね。今そんな気分ですよ。爽快ですね。快感ですね。うんこを出すことが快感になっている、そんなピーマンですよ。さてここも抑えて、はい2アウト。いいね。ふう。いやもうここはとにかくヒットゼロというね、そちらでいきたいと思います。もうね3イニング連続でピンチ招くようなそのヒヤヒヤした野球というのは俺はもうするつもりはない。観客の胃が今すごいことになってるよ。横浜ファンの胃がねキリキリしとると思う。吐き気してる人もいるんじゃないかな。俺はもうしたくないしね、させたくもないし、やっぱ野球見るなら、ね、笑顔で見るのが一番ですから。死にそうな顔して見られるのはもうやってる身としては一番最悪ですからね。もうね心配はない。最後はフォークだな。球数58球か。これで59球目。 OK ナイスサード真正面。ヘイユーナイス。4回裏パーフェクトピッチングですね。番長らしい、非常に番長らしいピッチング。5回の裏行ってとりあえず今季3勝目の勝利投手の権利を得ましょうよ。うわあここでも打ってほしかったな。まあいいでしょう。とりあえずランナー出すね。このイニングランナー出すとね、山田に回りますから絶対にここは出すな。絶対に出しちゃダメだ。このあたり対策はできるんでしょうか。はい、OK。はい、OK、ナイス。ピッチャーとはいえもうね、ギリギリんとこ攻めるからね。ギリギリ大好きだから。ギリギリ野球の上を行くように、フラフラしたっていいじゃないかよ。それでも前に行くしかないんだから大丈夫。番長の場合は、うわ。いやこの打球はだからダメだって言ったじゃん。ギリギリしないでって。ギリギリ崖の上登っちゃダメなんですよ。山田に回るから。嘘だろ。得点が取れた。1割9分チャンスで打ってない。しかし先ほど打たれたからな。いやここはね正直山田から勝負逃げて畠山との勝負っていうのもあってもいいかもしれない。ただ畠山に長打打たれたら一気に2点入るからな。だから今日抑えてるんだ。いやいや逃げない逃げない。勝ってるのに逃げるっていうのは俺の中で一番嫌いなことで、もう勝者のやることじゃないんだよね。この実況でもたくさん言ってる。勝ってるのに送りバントする球団とかも死ねばいいのにとかね。よし来た。嘘だろ。もうこのギグスの守備範囲の狭さだね。問題は今の打球取れないショートはやっぱいらないわ。ショートって守備力大事だわ。これそれを痛感したね。普通に取ってるもんこれ。ありえない。もう守備範囲極狭。お前これジーターより攻めえぞ。これ取れないんだもん。速い打球とはいえね。うそー、ありえないわ。よしよし。なるほどそうですね。うそ振るやん。うーど真ん中しと結果的に三振。しかしいいだろう。このピンチ1点で切り抜けましたな。いやー守備力やっぱ大事だね。このギグスはね打撃力はもう多分セリーグで一番強いショートでしょう。いやパリーグ全体でもう球界全体で見ても坂本を超えるだけの打撃力はある。だ守備がやっぱな低いんでね。うそー、ノーアウトランナー二塁から進塁もさせられないってどういうことなのよ。
配球表をご覧いただいています。さて今日の投球内容はこんな感じだね。どこまでね番長で行くかっていうのはありますけどね。今日の中継ぎ陣はちょっと見ていきましょう。うちの中継ぎはやっぱこの三上山崎までを誰でつなぐかだよね。そのためにやっぱ先発陣には長いイニング投げてもらわないとダメ。もう三上山崎もあれば間違いなく今日は勝てますから。ここでバレンティンか、どうだろうな。まあ残念ながら今回の実況ではね、私ピーマンの手で選手を変えることはできないので、これも CP の判断任せますから。 CP が、まあ、番長三浦どこで変えるかだよね。まあ俺はもう今日は QS 達成したら終わりでいいと思うけどね。イエス、アウトコースへ決めました。ワンボール2ストライク。怖いなバレンティン。おお怖いよ、本当に怖さしかないよ、やめろよ。うわっ、フォアボールはちょっと与えたくないな。次の雄平のことを考えればね。ここは三振でいこう。うわなんてことだ、あれをダメだ。ノーアウトランナー二塁一塁、初球あんなスローカーブ入っちゃダメだな。さてうわもうさすがバントで来るか。ゲッツーシフトじゃないバントシフトしてや、柔軟な対応していこうよ。マニュアル通りでしかプレーできないからちょっと嫌いなんだよね。なんで相手が送りバントしてんのゲッツーシフトのまんまなんだっちゅうね。このゲームはあのフィールドプレーでは指示できませんからね。そしてワンアウトランナー二塁一塁、いやここで抑えれば次小川だからね大丈夫。なるほどそうですよね。おおど真ん中ちょっと危ない。ああいう甘い球は仕留めたいところですね。フォークフォークフォーク、もう君のフォークでいく。イエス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 、ナイスナイス、オーケー。ほら小川変えてこないでしょ。いけるいけるいける。もうここはこのピンチ乗り切った、よかった。代打送ってこないのか結局。俺てっきり送ってくるかなと思ったんだけどね、来ない。いや来ないのならもう投げてる側としてはありがたいけどね。はい三振ありがとう。イエース今日はいいわ。ピンチ招きながらも全然抑えて、これ番長だからできたことだからね。みんな多分番長以外のプレイヤーで俺操作してたら今日もっと打たれてたし、もっと点入ってたよ。さて行こう行こう行こう。あー番長変えたね。はい、もう残るは中継ぎ陣を信用しましょう。頼む抑えろよ中田。嘘、いかんいかんいかん。はい終わった、はい終わった。クソ球団、はいクソ球団ありがとう。もうこれひどいわ。お前お前番長降りた瞬間に失点するって、お前もう首吊れ、そのくらいのレベルだ。梶谷頼む、まあ、もう番長の勝利は消えたのはしゃあない。はいありがとうグリエル、ナイス。もうグリエル様々ありがとう。もう最高すぎる、ありがとうすぎる。もう中田帰れ、お前は帰れ、もういい。お前は2軍いっけて、もう使わない、もう使いません。さて改めてどうだ。うわーまあいいでしょう、もう2点差ありますからね大丈夫。はい三上出ましたから、もう絶対打たれない絶対ね。ほんと一時はどうなることかと思ったけど、このピンチをまたグリエルが救ってくれましたね。このトゥーランがなければ今日は勝ててなかった。うんで最後は山崎かな、まあ、一番上田川端山田と続きますが、うちの山崎ならば抑えてくれるでしょう。はいはいはい、ごっつあんでーす。このヤクルト戦無事勝利ですよ。これで今季の対戦成績を2勝2敗にしましたね。気持ちいいですね。いやー番長の勝利をね消えてしまったこと、これものすごく残念ですよ。ただグリエルがこのピンチを救ってくれたのでね、本当グリエル様様だなと思いますよ。それだけに今季グリエルがね日本に来なかった、去年ですね日本に来なかったというのは悲しいことではあるけどね。来てたら本当横浜リーグ優勝、これリアルガチな話あったと思うよ。グリエルいるかいないかじゃやっぱ違うからね。いや本当ありがとうですよ。と同時に永田くんですか、あーお前クソね、お前番長のね勝利今季1勝目したけど、お前それ番長の勝利だぞ。いやもうクソですね、出てきた瞬間にヒットヒット浴びてね打たれまくる中継ぎにはもう僕は用はないですから。今日は打つ方ではねよく打ってくれたと思います。グリエルのツーランホームラン、そしてね早く3回に1点入れてくれてですね、梶谷のタイムリー、そして筒香のタイムリーという非常にリズムあるテンポにですね入れてくれて、ほんで今回は番長三浦を使ってみましたが6回投げて1失点。まあヒットこそはねちょっとたくさん見てピンチを招きましたけど、結果的に1点でねヤクルトを抑えた。どこにいますか、どこにいるこんなベテラン、いたら連れてこい、こんなおっさんいたらね。
ヤクルトが弱いのか番長がすごいのかもうみんなの中では分かってるだろう。番長がすごいんだ、番長以外はすごくないんだよ。さて、まずね、投手の方変えていきましょう。永田君には悪いがもう君は使わない、もうしばらくはね。まあ、現在あの違和感持ちですからね。なぜ CP がこの場面で永田君を登板させたのか僕には分からないけどね。まあ、しばらくは変えていきましょう。うん、誰にしようかな。誰でいこうかな。エレラ、大原、小林、小林でいいかな。小林中継ぎ適正持ちだよね。 OK、 いいでしょう。このピッチャーを入れていきましょう。永田君は怪我が治ってね、1軍に空きができるまではもう使わないので2軍で頑張りなさい。無意味な努力を積みなさい。てなわけで1戦目無事勝利することができ、チームは現在2連勝中でございますね。最高の勢いのまんまここまで来てますよ。次回の実況ではまたヤクルト戦をプレイしていくのでね、明日の実況もお楽しみに。グッバイ、また会いましょう。イエイイエイ。